このレーザー治療っていうものはこういう人はできないとか、これはどうですかね？ほとんどこの治療が受けられない方っていうのはいらっしゃらないですけど、妊娠されてる方とかやらない方がいいと思いますし、喉のレーザー当てるところにがんとかそういうものがある人は当てられないですね。ただそれ以外の方はほとんど受けていただけますね。高齢の方でも若い人でも全然問題ないってことですか？そうですね。うちも最大80代の方がいらっしゃいますけれども、普通に受けていただいてますね。幅広く誰でも老若男女いけるっていうことなんですね。はい、そうですね。それが切らないレーザーのいいところかなと思います。